週明けは東京でも花粉の飛散が非常に多い予想です。花粉症の方は特に万全な花粉対策を行いましょう。いただいたリポートでも関東周辺で花粉が本格的に飛散していることがわかります。ではリポートをご紹介していきます。静岡県御殿場市の方からです。近くの公園スギ花粉たっぷり膨らんで風が吹いたら今にも大量に飛散しそうですといただいています。このように静岡県の杉の実がしっかりと大きく成長しまして今にも飛び出しそうなほど膨らんでいるというふうにいただいております。今後さらに花粉の状況飛散状況広まっていきそうですね。ではもう一枚見ていきます。神奈川県横浜市保土ケ谷区の方からです。自分のくしゃみで目覚めた今日今季初紫芽風も強いし飛んでいますと今いただいておりますということで、このようにご自身の症状でも花粉が飛んでいるなぁと感じ始めて、そしてこのプールンロボも紫芽という一番高いレベルになっております。もうすでにこのように紫芽になっているということで、こちらのポールンロボはウェザーニュース独自の花粉観測器となっています。全国1000カ所に設置しており、空気中に含まれる花粉をリアルタイムに観測しています。先ほどリポートでご紹介した紫色は積算で300個以上の花粉を観測したということを示しております。そしてこの先花粉週間予報を見ていきましょう。この先は気温が高い日が続きます。特に18日日曜日から19日月曜日は全国的に気温が上昇し、そして南風の強まりでスギ花粉の飛散量が多くなる恐れがあります。東北の北部やそして北陸などでも飛散シーズンに入る予想となっております。風が強い日や雨上がりのタイミングではより花粉が飛びやすくなりますので注意してください。特にこちら福岡や東京では非常に多いというランクとなる日があります。厳重な花粉症対策を行うようにしましょう。最新の花粉情報はアプリウェザーニュースの花粉チャンネルからも確認いただけます。